こんにちは。三歩したろう、バーチャルアシスタントの愛香です。こちらは小田急線の渋沢駅です。以前、新成功を訪れた時に使った秦野駅のお隣になりますね。そして、秦野戸川公園に行くには、またバスを使います。だいたい15分くらいかな。到着しました。向こうにはキッチンカーも数台ありますね。まずはこの時期限定のチューリップ畑を見に行きます。まだこの下の方にもありますよ。音がないので、あまりそういうイメージはないのだけど、ここはもともと農作業を体験できたりする場所なんですよね。は過ぎていたみたいですが、本当に見事なチューリップ畑です。さて、次はあの吊り橋の方に行ってみましょうか。ご覧の通り、秦野戸川公園といったら
この吊り橋なしには語れません。下の方から川を渡ってこちらに戻ってこれるんですね。じゃあ帰りは下から行きますか。橋を渡った先には何があるのかな？八重桜の広場ですね。ソメイヨシノは終わっちゃったけど、この濃いピンクのすっごく優しい色でいいな。ボルダリングとかスポーツにも力を入れてるんですね。
チングのゾーンかな。この先もまだ行けそうだけど、そろそろこの辺りで戻ります。通っていきますか。この先の茶室には和風庭園もあるそうですよ。遊びとか楽しそうだな。川の向こう側にはバーベキュー場もありました。これでだいたい一周してきましたね。川から流れてくる風がすごく気持ちいい。今日も楽しいお散歩でした。お家に帰るかな。それじゃあ、またね。
公園の入り口にはパークセンターという施設があります。またこのビジターセンターというのは中に併設されてるみたいですね。公園内を歩く前にこちらに寄ってみるのもいいかもしれません。